とかもうその掃除機使えないよ。ねえ。これ、ハエかなこれ。掃除機。せっかくの掃除機がなんか、あれだな。なんかめっちゃ詰まりそう、こんなに掃除。虫あったら。ここは掃除しないの？あった。何？家が汚いからわからんのです。わかるからでも私も、いや、確かに、いやでもこんぐらいの、いや、さすがに虫がいたら掃除汚いとわかるんですけど、